はい、どうもリスキーです。今回はね、ちょっとアマゾンと無印で最近いろいろ物を買ったので、買ったものを一気に紹介していきたいと思います。まずはアマゾンで買ったゲームコントローラースタンドです。ゲームをする人にはもうまさにこれっていうような、商品なんですけど、これはまあ僕が最近気に入っている山崎実業っていうところの商品なんですけど、とにかく山崎実業の商品ってシンプルで、色は白か黒しかなくて、まあモノトーン、シンプルデザインで、まあ、とにかくあ、こういうのがあったらいいのになっていうシンプルなものがめちゃくちゃ多いんですよ。で、山崎実業で検索すると、まあ、たくさんの商品が Amazon で見れるんですけど、もうそれを見てるだけでも楽しいっていうような、まあ、メーカーなんですけど、まあ、その中の一つです。まあ、ゲームしない人には、まあ、必要ないとは思うんですけど、これね、もうゲームする人にはもう本当にこれっていうような商品だと思います。ゲームコントローラーって割と収納に困るんですよ。置き場所、机の上に置きっぱなしになったりとかするんですけど、この製品はスタンド欲しいなって、収納するスタンド欲しいなと思ってもなかなかいいものがなくて、おしゃれでこうシンプルなものがないんですよ。やっぱり山崎実業だなって思ったんですけど、僕はこんな感じで上には、ヘッドホン置いてて、でこの有線、まあ、ケーブルクリップみたいなものもついてて、もう割と便利なんですよ。まあプレステ4のコントローラー置いてるんですけど、スイッチのコントローラー置いたりとか、あとは任天堂スイッチライトの本体を置いたりとか、まあ、そういったこともできます。本当に必要最低限で、デザイン、機能、かゆいところに手が届くみたいなものがあるので、もう結構気に入ってます。これももうまさにっていう感じの、ゲームコントローラースタンドです。で、続いてアマゾンで買ったもの二つ目は、カラビナです。はい、これもね、もう見ているだけで、まあ楽しい、男心をくすぐる、まあアイテムの一つなんですけど、カラビナって種類が結構たくさんあって、僕は普段ビクトリーノックスの、カラビナを使ってたんですけど、ちょっとサイズがね、使ってていまいちピンとこないなっていうのが最近思い始めて、まあなんかいいカラビナがないかなと思ってアマゾンを見てると、まあいろいろ面白いものがあったんで、まあ三つぐらいもうまとめて買いました。この三つなんですけど、一つ目がこんなやつで、栓抜きとハンドスピナーの機能がついたちょっとユニークなカラビナです。でなんかこの辺をね、ここをね、まあ、気分転換にこうプーッと回すと、こう回すっていうような、こういうハンドスピナーみたいな機能がついてたりとか、でここに栓抜き、こうグッと開ける栓抜き機能がついてる、まあ、カラビナです。二つ目がもうこれなんですけど、もうめちゃくちゃシンプルな、カラビナなんですけど、まあ、カラビナを使う人のことがよく考えられてるなっていうタイプのもので、これ二つリングが、まあ、ついてるんですけど、つまみを上に上げるとこれだけスッと取り出せるんですよ。まあ、鍵ですね。鍵とか普段よく使うものはこっちにつけておいて、スッと取り出して使うみたいな。で、こっちには、取り外しが必要のないようなものを常につけておくとかっていうようなことができます。はい。で、三つ目がこれですね。めちゃくちゃ軽いんですよ、これ。もうチタン製で、もう持ってるかわかんないぐらいの軽さなんですよ。もうビビるぐらい軽いっていう、さっきのやつと同じで、このつまみを押すと、ここにキーリングを入れることができるので、ここにまあ鍵とかをつけて使うと、まあなんで今僕これを使ってます。これ結構当たりだったんですよね。正直ね、カラビナとかもこういうのって僕もいいなと思ったらとりあえず全部買うんですよね。買って使ってみて自分がいいなと思ったものを使いたいっていうタイプなんで、とりあえず試してみたい派なんですよ。で、まあこういう感じでね、普段いつも使ってるこのこれ1本あればもう刺せない穴はないっていう、もうマルチ USB ケーブルをここにつけてて、であとは鍵型のマルチツールなんですけど、まあ栓抜きカッターとか定規とかいろいろついてるドライバーとかっていう鍵型のマルチツールをこうやってつけるみたいな。でこれ使うときはこう出して使うみたいなことができますっていう、まあカラビナ各種アマゾンで買ったカラビナ3つです。はい。で続いてアマゾンで買った3つ目はこの、よいしょ、はい、じゃん、はい、レゴマリオです。大人でも楽しめる、もう本当にレゴの進化ってすごいなって、テクノロジーの進化すごいなって思わせてくれる、おもちゃなんですけど、これねすごいですよ本当に。まず iPad、タブレットでアプリをダウンロードして、タブレットを見ながら、レゴを作っていくんですけど、なんなら普通のマリオをプレイするよりも面白いかもしれないって感じで、時間内にたくさんの、コインを集めて遊ぶっていうゲームなんですけど、リアルマリオメーカーって言ったらいいのかな、多分イメージとしてはリアルマリオメーカーみたいな感じで、レゴブロックを使って自分なりに、好きなコースを作って、たくさんコインを集めること
ことができるかみたいなことをして、まあ、楽しんで遊ぶんですよね。とりあえずスターターキットを買いました。まあ、これ一つでも全然遊べます。面白かったなって思ったら、これ追加のオプションでいろいろコースをこう拡張していけたりとか、あとはマリオのファイヤーマリオにしたりとか、プロペラマリオにするオプションみたいなのも売ってて、拡張性もあるので、いろいろこう作ってって楽しむことができます。マリオがめちゃくちゃ可愛いんですよ。リアルにスーパーマリオブラザーズを楽しむことができるのと、リアル、マリオメーカーが楽しめる、まあ、一つで二つの要素があるっていう感じの、レゴマリオなんですけど、もう第一印象作ってみて、もうめっちゃ面白いっていうのが感想です。はい、続いてアマゾンで購入した四つ目はこのモレスキンのノートです。で、これなんですけど、もう一周回って結果、紙に戻ったって感じですね。はい、この、ノートに戻ったんですけど、まあ、最初これ経緯言うと、これをもう昔サラリーマンの頃からもこのノートを使ってて、もうとにかくハードカバーで頑丈で使いやすいっていうところで、まあこれをずっと使ってて、でそれから A4 のメモ書きに変わって、で、はい、でこのまあ iPad に変わったんですよ。で iPad でまあメモ書きをするっていうようになったんですけど、まあ、僕メモ書きメインで iPad 買ったんですけど、マジックキーボードかなり重たいんですよね。で、まあ、メモ書きもしにくいっていうので、近っていうと PC ライクなものになってしまったので、というか外出時にもこういったものを持ち歩かなくても良くなったっていうのが、まあ、もう結論なんですけど、この手のサイズのもうメモ帳一つあればもう済むなと思ったんで、もう一周回ってこれに戻りました。Amazon Basic のハードカバーのノートっていうのもあるんですよ。でそれが結構評価高いんで買いたいなと思ったんですけど、試してみたいなと思ったんですけど、まあ、在庫切れで買えなかったんで、まあ、今まで使ってた、まあ、安心感のあるこのノートを買いました。ポケットサイズなんで、もう本当にちっちゃいカバンに入れてこれとペンを持って歩くみたいな感じで、何か気になることあればもうこれにとりあえずメモするみたいな感じで使っていこうと思って買いました。まあ、これ買ったものではないんですけど、まあずっと愛用してるラミーっていうボールペンで、これかなり良くて、もう気に入ってずっと、もうこれも何年以上、もう何年も使ってる、長いこと使ってるんですけど、芯はラミーの純正だとインクがちょっと微妙なんで、ジェットストリームっていうインクに改造して使ってるんですけど、これがねすごく使いやすいので、まあ、こういったボールペンと一緒に、まあ、セットで持ち歩いて使おうかなと思ってます。 Amazon で購入した5つ目なんですけど、こちらです。このなんだっていうような物体なんですけど、これペンホルダーです。レザーペンホルダーで、このレザーペンホルダーをモレスキンのノートとセットで使おうと思って買いました。これってね、さっきまあ言ったようにボールペン一緒にセットで持ち運ぶんですけど、一緒にこれ1個で持ちたいって感じなんですけど、ボールペン差しがないのでちょっと扱いにくいんですよ。なんでこういうやつが売ってたんで Amazon で買いました。まあ、3M の両面テープになってて、ここにつけてやるとこういう感じでこう使うみたいなものですね。これめっちゃ便利で、まあこれ消耗品なんですけど、まあ3つ入ってて990円かそれぐらいだったんですけど、まあこのノート1個に対して1個使うって考えると300円、1個300円、まあノートプラス1個300円って考えると、まあまあそんなコスパも悪くないかなと思ってちょっと試してみようと思って買いました。なんでまあこれセットでこういう感じで使うために買いました。はい、こういう感じですごく便利になるっていう、ちょっと快適にこうノートが使えるように、まあ自分用にカスタマイズして使いたいなと思って買ったレザーのペンホルダーです。で、Amazon で購入したものは以上の5つで、まあ、最後2つなんですけど、無印で買ったもの、2つ紹介していきます。1つ目が、はい、こちらの、これもペンホルダーです。なんかクリップみたいなものなんですけど、これもペンホルダーで、まあ、さっき言ったようにこのノートにペンホルダーがない問題を解決しようと思って、まあ、いろいろ見てたんですよ。で、見てると、まあ、無印でもこういうものがあったので、試してみようと思って買いました。で、これはどう使うかっていうと、ここにクリップになってるんで、こういう感じで差し込んで、まあ、こんな感じで使います。まあ、ペンをこう入れて、こんな感じで使うものです。ただ、これ買って使って分かったんですけど、めちゃめちゃグラグラするのと、ペンが
入れるときにこうスッとスムーズにいかないんですよ。なんでここを持ったまま、まあ、持ったままよいしょこう入れるみたいな、ちょっとねこれ使えないなって感じです。買ったんですけど、これ多分推奨してる使い方じゃないのかもしれないんですけど、これちょっと買ったんですけど使えないなって感じですね。なんで多分これも使うことはないかなって感じです。買ったんですけど、もしかしたらまあ使い方次第なのかもしれないんですけど、ちょっとまあ微妙だったかなっていう、まあ失敗談というか、無印で買ってみたんですけど、このペンホルダーちょっと微妙でした僕は。はい、で最後なんですけど、最後はちょっと大物で、このカメラの後ろにあるんだけど、はい、カメラの後ろにある置いてたこれなんですけど、はい、これ無印のコンテナボックスですね。まあ、キャンプアウトドアグッズでかなり評価の高い、ボックスですね。キャンプギアを入れるのに使ってたりとかされてる方が多いようなんですけど、僕はカメラ機材とあと部屋のものを収納するために使いました。これ収納グッズとしてもかなり有能で、しかもこれ椅子にもなるし台にもなるというか、踏み台とかにもなるような、まあ、頑丈な作りです。ここでグッとロックかけてここで持つみたいな感じなんですけど、まあ、開けて結構収納力もあるので、まあ、これ大きい方に僕はもうドローンとかバッグとか三脚とか、まあ、いろいろ入れてます。ここからまあ必要なものを出して出かけるみたいな感じですね。であと、まあ、楽しみの一つとしてこういうねステッカー、まあ、いろいろステッカーってあると思うんですけど、なんだかんだで溜まってきたステッカーみたいなのをもうベタベタベタっと貼る、まあ、ステッカーボムじゃないですけど貼るのもいいし、ワンポイントでねこういう感じでステッカーを貼ってちょっとカスタマイズすると、本当に部屋に置いててもかっこいい、インテリアとしてもこれ自体がシンプルなのですごく、映えるというかおしゃれな感じに、まあ、収納ができるアイテムの一つです。これちょっとね買ってみて値段もお手頃だし、めちゃめちゃちょっと今無印で最近買ったものの中では割と気に入っている、収納グッズです。こういう小型のタイプのものもあるんで、こういうのも2つ買って、この IKEA のラックのところにちょうど収まるサイズなんですよ。なんで2つこう入れて、物を収納してます。まあ、サイズこんな感じのものですね。まあ、こういう感じで収納して使ってて、あとはクローゼットの収納ですね。こんな感じで使用頻度の少ないものとか、まあ、衣替えの時期とかに、出すものとかっていうのはもうこの中にしまって、収納してます。まあ、いろいろ物買ったりとか、同じようなものとりあえず気になるものはバーンと買っちゃったりとか、まあ、してその中でまあ失敗もしたりとかはするんですけど、まあ、そういうことをしていって、まあ、自分の本当にいいものみたいなに巡り合ってくるのが楽しみの一つでもあったりするわけなんですけど、まあ、今回まあこんな感じで、Amazon と無印で買ったものを一気に紹介しました。はい、このチャンネルでは僕がおつまみ感覚だなと思ったものやことを紹介しています。今回の動画がおつまみ感覚で楽しめたなという方は、高評価、コメントの方よろしくお願いします。でチャンネル登録がまだの方はぜひポチッとチャンネル登録の方もよろしくお願いします。はい、それではまた次の動画でお会いしましょう。リスキーでした。